どんちょいっす。今日なんですけどもね、またちょっと違った形からお送りしてますが、今日はカラーのですね、過去のコレクションをちょっとね、見ていくという、おさらいしようと、復習しようというような、動画にしましょうと。実際のルックの画像を 見つつですね、あ、これ持ってるんだよねとか、あ、これどうだな、ああだ、こうだとね、いつものようにこうお話しするというような、まあちょっと、コーナーです。はい。で、今回ですね、見ていこうと思うのがこちらですね。たーっと。はい。僕はこれくらい、のサイズ感でお話します。カラーの2015年の SS でございます。2015年の SS。ですね、このシーズンが結構僕好きなんですよ。うん。好きで、実際にいくつもアイテム持ってったりするんですよね。で、さらには、次のシーズンですね。2019年の SS がまたもう一回このスポーティーと。いうことで2015年の SS とこう似てるというか、うん、あの題材としては同じような感じなので、そこもね、含めつつ、まあ、どこがどういう感じでちょっと違うのかと、まあ、比較しつつね、なんか私の意見も含め、お話ししていくというような感じにしたいと思います。まあ、全体こんな感じですよ、ね。まあスポーティーなんで、まあ、カラフルな感じとちょっとねパキッとしたような色が多いような蛍光色とか、まあそんなような印象でございますよね。はい。じゃあ一個一個見ていきますか。まずはファーストルックですね。はい。ああ、これもね、実は19年の SS でもね、似たようなこのボーダーのね、アイテムがあるんですよ。まあ色合いはもちろん違う。カラーリングはもちろん違うんですけどもね。このセットアップでしかも。まあ素材も違うかな。で、ここにグラビタスかな、グラビタスって確か入ってたと思いますけどもね、19年 SS のものは。はい、ちょっとテイストは似てますね、このセット。まあ、かっこいいですけどね、これもボーダーも。カラーは結構ね、こういう太いボーダー好きっていうか、よく使うんですよ。細いこうね、いわゆる一般的なボーダーじゃなくて、こう太いの。もう本当にトップスだったら3本、4本くらいしかこうないような、そういうボーダー、結構多用するんですよね、多いんですよ。はい、これもね、多分素材もおそらく、なんだろうな、これ段ボールっぽい素材ですかね。ボンディングの、ちょっとポンチっぽい素材ですね。立体感がある。あれですね。ウェットスーツかのような。まあちょっとそういうような面白い素材だと思いますね。はい。で、足元はサンダルと。まあカラーはサンダル、毎シーズン、冬でもサンダル出しますから、ね、夏は特にいいと思います。はい。これ色違いですね。うん。うん。サンダルかっこいいんだよな、カラーも。うん、あ、これウィメンズ。ね、今っぽいですよね、リングジップとか使ってて。意外にね、これ、全体見てもそうなんですけどね、今っぽいんですよ、5年前になるんですけど、約5年前になるんですけども、今見ても非常にフレッシュな、新しい、印象がありますよね。あ、これとかね。これ、あ、なんか拡大できねえんかな。できるか。まあ、あれっすよね。これは、ボンディングのシャツだと思うんですけど、なんだこれ、変なんで、さ、ボンディングのシャツなんですよ、これ。で、裏地にね、これおそらくメッシュだと思うんですけどね、生地の裏に貼り付いてるっていうような感じで、ちょっと張り感になるような感じですね。で、裾にこういう風な絞りがついてて、まあ、これも空っぽいっすよね。うん、パンツセットアップですかね、これもね。ああ、拡大で出てました。ほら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 。わかりますかね、ここら辺とか。こう、キリッパになってるんですよね。だこれ、メッシュのね、ボンディングになってて、結構ね、張り感のある感じですね。で、前、スナップボタンっていうね、これかっこいいなぁ、と思います。あ、なんだ。なんだ、これ。え、なにこれ。あ、こうか。OK。ああ、OK ですね。はい。すいません。はい。で、これは今度、ストライプですね。ちょっとこう、ずらしてる感じの。この靴、僕持ってますけどね。この靴。この靴持ってますよ。このね、テニスシューズをちょっと、まあ、後でね、クローズアップしたものありますけども、テニスシューズを元にしたような、結構ボリューム感のあるシューズ。ああ、これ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 。ね。これ今っぽくない？すごく。ね、今、これ同じもの出てても全くもって遜色ないというかさ。
ね、今っぽいですよね。でビブラムソールなんですよ。結構ボリューム感があってかっこいいんですよね。ちなみに2019年の SS でもちょっとこれとはまたちょっと違うんだけど、もう少しねパターンが多いような、パーツが多いような、ちょっとクレイジー感あるというか DIY 感あるようなスニーカー出ます。はい、それもかっこいいです。またこれとは違う感じで、うん、こっちの方がよりスポーツのシューズっていう感じがしますけどね。ウィメンですね。あ、この素材ね。この素材もね、後で出てきます。あ、これもそうですね。これもボンディングなのかな。ちょっとウールダンボールに近いような感じでね、ベコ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 するんですよ。まあ僕持ってるんですけどね。後でこれの素材を使ったカットソー、半袖 T シャツと、ショーツのセットアップ出てきますけども、それは僕持ってるんでね、面白いんですよ。これもね、だからちょっとハイテク感があっていいですよね、これ。多分ここの、身頃の生地とね、ここニット地で、またここの素材が違くて、切り替えが、結構、なされてますよね。パーツ多いと思います、これ意外に。意外や意外。多分ね、この辺はシャツ生地っぽいのかな、多分。でここもちょっと張り感のある感じの素材で、ここニットじゃないですか。結構面白いですよ。サンダルね。サンダルいいよなあ、これが、あ、まあ。これちょっとブサイクパンツっぽいですね。パンツは。ちょっとブサイクっぽいね、これね。はい。これが面白い素材なんですよ。こう紙みたいなね。ベコベコの。で、ここにメッシュの切り替えが入ってるという。これはまあ、カラーオリジナルの。あ、これ、あ、でもブサイクではねえか、このパンツ。まあ、ちょっとこう、サイドラインテープ入って、パッカリングが入ってますけども。これですね。僕、これ持ってますよ。このセットアップ。動画で紹介したこととかあんまないですけど、このセットアップ持ってます。これめっちゃ面白いんで、これもですね、ああ、これ拡大アップあるかな、ないかな。すげえ面白い素材使ってるんですよ。まあ、ここはニット地なんですよね。綿のニット地です、ここは。はい。で、ここのね、まあ、メインの身頃とか、メインの素材がこのちょっとベコベコした感じの、こういうなんか立体感が出るんですよ。シワが寄って。なんかすごい、面白いですよ。うん。なんかね、ハンガーとかにかけてても、ツーンとしてるんですよ。なんか生地に自立性がすごいあってね。本当になんだろうな、ウェットスーツみたいな感じ。で、ここの肩のここはね、メッシュの生地で切り替えと、あとは裾のところにね、メッシュ切り替え入ってます。で、パンツも、まあ、ここは身頃の生地と同じで、サイドが切り替えで、サイドラインという形でメッシュの生地が、ここと同じメッシュの生地が入ってます。これかっこいいんですよ。なんかちょっと、ね、フューチャー感もありつつ、スポーティーだし、なんか生地感もすごい面白いしね。これ結構好きですよ。あ、これ色違いですね。あ、これも色違いです、このセットアップ。こういう色もあったんですね、と。あ、3体連続ですかね。あ、でもこれパンツは違いますけど、このトップスに関して言うと。はい。3体連続で。はい、こんな感じなんですよ。ちょっとなんかね、ロボット感もあるかも。若干、うん。これも面白いトップスですよ、これも。えぐいパッカリングが入ってますね。アップくるかな。あ、これバックの方か。まあ、カラーっぽいっすよね。カラーリングもそうですけど、このパッカリングね。えぐいパッカリングが。で、あとね、カラーって結構バックもかっこいいんだよね。バックかっこいい。これパンチングのね、レザーのあのバックなんだけど、この形結構多いんですよ。この、なんていうの、持つ、この手、持ち手っていうかな。これと、まあ別に、このカバンの入り口のところにこういうようなね、もう一個持つところを作るっていう。で、結構大きめのね、トートバッグみたいなね、カラーをよく作るんですけどね、かっこいいんですよ、これ。ああ、これもね、パンツがカラーっぽいですね、これね。あ、ちょっとね、春夏にもかかわらず、ちょっとこういうニットのほっこりした感じをちょっと入れてきてますね、素材なのか。あと今回ね、タイダイ
タイダイも多いですよね、こういうような。で、これ1枚なんですよ、中メッシュでね。で、ここに今、ドローコードついてて、ゆったりめなサイズ感で。このタイダイで、これもね、確か、まあ、実物見たわけじゃないけど、綿とかじゃないですね。これもまたなんか面白い特殊な素材で、作られてたと思います。はい。で、ここね、こういうね、こういうところにコンシールファスナー仕込むっていうところがね、僕は結構好きなんです。ね。この肩のね、ここのシームのラインに沿ってコンシールファスナー一発仕込むっていうのが、まあ、僕もこういうカットソー一枚持ってますけども、好きなんですよね。あ、こういうところに入れるんだと、さりげなくね。はい、これも、タイダイ染め。結構ね、カラータイダイ染めとか、あとグラデーション染めとかはね、結構出すんですよ。ビーコンの方とかだとね、しょっちゅう出してますよね。グラデーションは。はい、このサンダルとパンツですね。パンツ、これもまあ面白い形してますね、これね。ここのパーツとこの。これ足を引っ掛けるところがついてるんです。この名前忘れましたけど。はい、これウィメンズですか。ちょっとフェミニンな感じです。まあ、メンズが着てもいい感じ。はい。メッシュ。メッシュの色違いますね、これね。左右で。パンツもいいですね、これパンチングの。ブルゾンですね。これとかすごいスポーティーな感じしますけどね、こういうブルゾン。ナイロンだったかな、これ。ちょっとね、確かシャリシャリしてたような気がします。ここのタイダイ染め。あ、これね。デニムね。そう、デニムも結構今回使うんですよ。あとはこのショーツね。ショーツがカラーらしいですよね。このね、パンチングのショーツの裾からこう、ちょっとレースが、見え隠れするというか。裾にあしらわれてるっていうのは結構これカラーらしいですね、非常に。よく多いですよ。やっぱりチュールがちょっとね、出てたりとか、まあ今回はレースですけど、ちょっとフェミニンなんですけどね、なんかカラーに取ってっていうか、カラーの手にかかれば、アテさんの手にかかるとね、なんか、綺麗な、男のウェアになるんですよ。これも面白いですね、このニット。これ完全インサイドアウトの感じで、あえてこのようにしてると。3つくらい素材混じってですね。デニムにメッシュにニットというね。これだいぶ、素材が非常に面白い。ですね。で、まあ、19年の SS と比べると、19年の SS の方が、よりクレイジーな感じです。うん。今年の秋冬の流れをちょっと組んでるというか、よりパーツが多いし、より切り替えも多い。うん。もう本当になんか、集合体って感じ？うん。なんかこう、細かなパーツがいろいろ積み重なって一つの、形を成してるというか、洋服としての形を成してるっていう感じですね。15年の SS は、スポーティーで同じテーマなんですけど、どちらかというとね、よりクリーンな感じです。こっちの方がミニマルな。まあ確かに切り替えとかも多いし、パーツも多いアイテムもあるんだけども、19年の SS の方がもっとこう、あ、やってんなっていうか、もうちょっとこう、エネルギッシュな、こっちの方がちょっとこう、静かな感じがするじゃないですか。ね、なんていうかな、さっぱりとしてるというか、19年の SS の方が、おー、みたいな。結構、デザインというか、作り込みが結構多いですね。これも結構かっこいいですよね。これデニムのね、ここと、ね、ここパンチング切り替え。ね、ここにジップついててね。これいいよなぁ。これ欲しいね。今でも欲しい。あ、これカラーっぽいですね。まあ、比較的シンプルですけど、ちょっとハイネックで襟元が高くなってる。これは、多分ボンディングかな、これはね。はい、2枚の生地を貼り合わせてると。これもどっちかというとちょっと立体感のある生地感、ベコベコします。ああ。このシーズンもあれですね。ちょっとこう、do not enter みたいな。これ do not enter って書いてあるね。do not enter って書いてあるんですけどね。do not enter。ちょっとこう、ロゴっぽい感じのね、もう入れてますね、やっぱり。あんまり多くはないですけど。っていう意味において言うと、こういうロゴとかね、なんていうか、プリントのデザインも、19年の SS の方が多いです。うん。
この時とかは、まあ、間違ってもカラーとかね、あのダイレクトにブランド名をこう前面に押し出すようなアイテムって全然ないんですよ。あ、これかっこいいね。やっぱりコート、まあ今年の19年の SS でもありますけど、かっこいいんですよ、めちゃくちゃ。コートめっちゃかっこいいんで、ね、これもね、こんなコートないでしょ。ね。なんかこう、なんでクラシックな、ね、ステンカラーのコートかと思いきや、パーツと遊んでますし。いや、これもかっこいいな、このコートな。はい、ああ、かっこいいね。ここがキリッパになってんだ。わかりますか？こことかがキリッパになってますね。あ、これかっこいいな。で、裾がね、あ、裾じゃね、袖の先とか見てください、この処理の仕方。あの、スポーツウェアのね、裾の、あ、裾じゃね、袖の先の処理みたいな感じになってるじゃないですか。ここにちょっとこう、なんかラインテープじゃないですけど、パイピングじゃないですけどね、なんかこう入れるっていう。ああ、これめちゃくちゃ面白い。で、おそらくここの袖先のね、このボタンのここペラってやったら、ここ色切り替えてあるんだろうなと思いますけども。ああ、これもかっこいいね。これもまあパンチングでね。まあ、この距離感だとわかんないですけど、あの、多分近く行ってみるとね、この中にある、このレイヤード、これで1枚だと思うんですけどね、レイヤードのちょっとこの紫がね、透けて見えるっていうような構造になってると思います。うん。この表面のパンチングから透けてちょっと見えるっていうような。かっこいいなぁ。あ、これとか特にわかりやすいですね。はい。下の生地の、この蛍光のグリーンが。表のこのネイビーのパンチングから透けて見えてるっていうの非常にね、こんなん今着ても全然かっこいいよね。あ、パンチングパンチングでね、かっちょいいね。このちょっと透かして見せるっていうのいいですね。うん、レースともまた違う感じでかっこいいな。あ、これも、これもなんかロゴ入ってますね。ちょっとレースとかパンチングというか透けて見えるみたいなのも、この15年の SS ではちょっと一つのテーマというかモチーフだったかもしれないですね。よく全体を見ると。19年の SS はそういう感じはあんまないですね。この透けてとか。このルックめっちゃかっこよくない？これめっちゃかっこいいな。シャツの上にこれ着て。で、このバッグ着て、なんかちょっとビジネスマンライクだけど違って、あ、これこのルックめっちゃ好きだな。今はやっぱね、こうやって見るとき、タイミング、時代によってもやっぱね違うんですよね、見え方が。やっぱり2年前に見てていいなって思うのと今見ていいなって思うの全然違うんですよね。あ、このバッグかっこいいね。まあでも確かね、15万から20万くらいしますね、定価で。まあいいバッグなんですけど、はい、ウィメンズちゃんですね。これもうちょっとブルゾンっぽいね、コートにして。お、これも空っぽいですね。ただこういう水色っぽい色はね、今季もあったかな、19年の SS もね。こういう色好きなんじゃないですかね、阿部さんが。あとオレンジっぽいのとか、お、これもっぽいっすね。こうラインでバキバキにこうパッカリング入れるっていう。でね、これいいよな。これでここのポケットら辺から普通のスーツ地みたいに切り替えて、これめっちゃかっこいいやん。かっこいいな、やっぱりな。まああと違いとしてはあれですね、やっぱり19年の SNS の方がより ゆったりめかなという印象ですね。全体的に見ると。なんか、あの、15年 SS の方はよりスタイリッシュな感じが多いかもしれないですね。全体的な印象として。ああ、これかっこいいよな、切り替えて。この素材とこの素材の切り替えってないですか？出た！出ました、出ました。声大きくなってしまいました。これが僕が大好きなね、もう、あの、傑作のあのジャケットですね。あ、なんだ、クローズアップ しとらんのか、ファッションプレス。そうなんです。これがね、こ
このジャケットがめっちゃ、まあ、あの以前ね一個動画にもしましたけど、あのエバーチンツ加工といってね、あの半永久的にこの光沢が持続するというような加工を施したウールの生地なんですよね。で裾をこう、あのこれナイロンのね、ちょっとこうなんていうかナイロンパーカーとかのような感じの裾の切り替えを施して、でここねドローコード入ってるんですね、絞れるんですよ。これはもうバチクソにかっこいいんで、大のお気に入りです今。まあ、これはね、これもっぽいですね、カラーっぽいですね。これもなんか最近も出してたような感じしますよね。あ、これとか。ああ、これね、これだったかな。最近なんかもう一回リバイバル出たのかわかんないですけど、竹中直人が CM で着てたんだよな。同じような。あ、これもちょっとフェミニンな感じ。もうかっこいいな。レースと、これパンツがパンチングですか。うん。うん。これね、裾ちょっと見せるとかがちょっといやらしいんですよ。好きなんです。これもいいね。このジャケットもいいじゃないですか。これで拡大あるかな。ないわ。これもいいね。この裾のところで切り替えになってるっていう。ね、で、ポケットがこう多分見えてるんでしょうね、これね。かっこいいなぁ。シングルのジャケット。僕は結構ダブルが大好きなんですよ。ちなみに、あとこれも持ってますね、僕ね。このレースの、オープンカラーのシャツなんですけど、これ持ってます。これね、結構好きでね、白 T とかの上にさらっと羽織るとなんかね、かっこいいんですよ。このような感じで、中に着てる白がね、よりこの黒のレース感を際立たせるんだけど、レースなんだけど、でもそこまでね、フェミニンな感じにならないんですよ、雰囲気的に。うん。そんななんかレースって結構ね、女性のアイテムなんですけど、女性のイメージあるんですけど、あんまりフェミニンな感じにならないんですよね。なんかそれが結構気に入ってた。あ、終わりですね。ペさんです。はい。そんな感じで、いかがでしたでしょうか。結構喋ってんなと。まあ止まらないですよね、こういうの。結構僕は15年の SS 好きだったんで、まあ今、ね、動画見ていただいたら僕が自分が持ってるアイテムが結構多いっていうことに気づいた方多いと思いますけども。やっぱ15年の SS 好きでね。まあ19年の SS ともまたちょっと違う雰囲気のね、スポーティーの解釈というか、なんで、まあもちろん19年の SS もね、ちょっと楽しみにしていただきたいですし、うん。まあ比較というかね、で。まあ今見てもやっぱ新しさがあるなと思いました。うん。ね、うん。まあそんな感じで、15年の SS はそんな感じですかね。うん。まあ相変わらずかっこいいなと思いました。はい、そんな感じでね、またやっていきたいなと思いますよ。カラーに関わらずと。まあ過去のコレクションとかも含めね、まあこれからの予習も復習も、こういう形でできたらまあ面白いかなと思います。はい、そんな感じです。では、また。